怪盗探偵山猫ザステージ山猫役の北村亮です。今回の舞台はですね、劇場での公演に加えてなんと生配信も決定しました。やった。はい、そのですねチケットがですね、なんと本日から発売開始ということで、この動画を見終わった後にもうすぐ公式サイトを見に行ってください。はい、そこからですねチケットの詳細など、確認できますので、ぜひぜひ1月山猫とお会いしましょう。よろしくお願いします。楽しみにしててください。バイバイ。